万野淳二と申します。まあ、主に会社全体の基盤作り、事業基盤作りという形で仕組み化、デジタル化、まあ、その辺業務の効率化とかそういうことをやってますね。はい。大量生産される仕様と違うのは、その機械をできるだけ使わずに立体塩田っていう木組みでできた装置みたいなのがあるんですけど、そこを海水が伝うことで海水の塩分濃度が、少しずつ上がっていくんですよね。それも光だったり風だったりで少しずつ塩分濃度が濃くなった、寒水っていうものができるんですけど、その寒水を薪を使って、あるいはその廃油とかを使って、まあ、できるだけその自然に負荷をかけない形で塩釜で煮立てて、で最終的に濃縮されたものが又一の塩。もともとスマレジを導入する前に、別のレジアプリを使ってたんですけど、商品とか売り上げがちょっと一箇所で管理できなくって、まあ、それぞれで売り上げが上がったりする形で利用してたんですけど、まあ、スマレジの場合は全部で 5,6 箇所ぐらい使ってるんですけど、店舗の売上だったり、あと在庫管理ですね、それが1箇所でできるっていうのが大きいメリットに感じてスマレジを使い始めました。まあ、そもそも在庫管理がすごくアナログで、なんならその各店舗でノートみたいな紙に書いてたようなレベルだったんですけど、まあ、それがデータ化されてスマレジの中で1箇所で管理されると、まあ、同じ商品を他の店舗でシェアする時も、まあ、スマレジ見ればどこにたくさんあるとか、どこが足りてないとかっていうのがすぐ分かるっていうのと、あとオンラインショップもやってますんで、なんだろう、オンラインショップでどれぐらい売れてる、まあ、オンラインショップでどれだけ在庫が足りてないっていうのも実店舗側も把握することができるので、まあ、そこもすごくメリットとして強いかなって。スマレジ API っていうのをスマレジさんの方で提供されてて、まあ、それ使うとデータをまあ取り出して、そのデータをよりその分かりやすい表だったりグラフだったり図だったりっていうことで可視化できるんですね。で、可視化されたデータをまた各店舗の方で見ることで、まあ、自分たちのお店で何が必要なのかとか、何が一番売れ筋なのかっていうのもすぐ分かるように。だからもう本当スマレジ中心で会社自体は動いてる感じ。スマレジの機能で、予算管理っていうのがありまして、まあ、それに毎月だったり、その日の予算っていうのを登録してるんですね。で、その日の売上、営業終了後に売上がこれぐらいだったよ、で何パーセント達成してるよっていうことで、まあ、要は社内スタッフのモチベーションというか、今日こんだけ売上げなきゃいけないんだ、で終わったら、あ、今日はちゃんと予算達成できたっていうところで、まあ、スタッフのなんか意識、まあ、売上に対する意識とかはすごく強くなったと思います。スマレジの予実管理で、まあ、予算書いて、予算設定して、で日ごと月ごとの売上が出て、で売上の中にさらに原価設定してるので、原価設定した差額が本当の利益じゃないですか。そこの利益っていうのがリアルタイムで見えてくる。データが全部スマレジの中にあるんで、それを先ほど言ったその API っていうのでデータを全部取り出して自分たちの見やすい形にしてるんですよ。だから毎月何の商品がどこで何個ぐらい売れて、原価率に対して利益率がこれぐらいだから利益これぐらい出てるよっていうのも全部見えるようにしてます。まあ、季節ごとに何が売れるっていうのも当然変わってくるんですけど、どういう季節にどういう商品が売れるっていうのが、まあ、1年通せば大体わかるんで、2年目どういうタイミングでその商品を出せばいいか、もうちょっと早い方がいいねとかも、そのデータを見れば早めに試作が打てるっていう意味ではすごく強いというか、ただのレジじゃないですね。その裏側で活用しているデータが結構重要だと思います。レジ機能は本当に一部だと思ってて、めちゃくちゃ助かります。